今回は FF ベースの四輪駆動でブレーキを残すと車が曲がらない理由、そしてプロレーサーの谷口信輝選手が提唱する一の打について深く解説していきます。前半の5分間はオーバーステアセッティングが施された FR ベースの四輪駆動、そして後半の5分間は FF ベースの四輪駆動で世界上位のタイムを出した走行映像です。結論から言います。FF ベースの四輪駆動でブレーキを残しすぎると車が曲がらなくなる最大の理由は、外側フロントタイヤに仕事を集中させてしまい、コーナリング時に外側リアタイヤをうまく使えないからです。多くのドライバーが陥る罠は、車が曲がらないからといって、そこからさらにスタイリングを切り出してしまうことです。しかし、グリップを失ったフロントタイヤに対してさらに打角を与えると、タイヤは余計に路面をつかまなくなってしまいます。これでは旋回速度が落ちるだけでなく、タイヤの摩耗を早め、さらにアンダーステアを悪化させるという最悪の悪循環に陥ります。ここで重要なのが、タイヤが曲がる力を生み出すスリップアングルという概念です。皆さんはステアリングを切るとなぜ車が旋回するのかわかりますか？タイヤが曲がる力を発生させるためには、タイヤが向いている向きと車体が実際に進もうとする進行方向との間にわずかなズレ、つまり適切なスリップアングルが形成されなければなりません。スリップアングルがつくことで初めて車を引っ張る力が生まれるのです。重要なのはステアリングを切る量ではありません。車が旋回するための姿勢を作り、タイヤのグリップを限界まで引き出すことです。車を効率よく曲げるためには、ブレーキペダルを戻す量と同調させて、減速の力を減らした分だけ丁寧に横方向のグリップへと移行させていく必要があります。一言で四輪駆動といっても、そのセッティングによってブレーキを残した際の挙動やフロントタイヤへの負担は大きく異なります。まず動画の前半5分で流れている FR ベースの四輪駆動についてです。こちらは縦置きエンジンを採用している車種が多く、コーナー進入時の回答性は本来非常に自然です。減速初期段階では FR に近い軽快さで向きを変えようとします。嵐山隆夫とバンダイアズマの映像に出てくる車両は超オーバーステアセッティングなので、リアが積極的に回り込もうとする様子が見て取れると思います。ここで注目してほしい箇所があります。バンダイアズマではあえてコーナーの奥までブレーキを残し気味に旋回することで、フロントに荷重を乗せ続け、意図的にオーバーステアを誘発させて強制的に車の向きを変えるというテクニックを使っている場面があります。次に動画の後半5分で流れている FF ベースの四輪駆動についてです。これらは主に横置きエンジンを採用している車種が多く見られます。構造上エンジン、トランスミッション、そしてフロントの駆動系メカニズムの全てがフロント車軸の上に集中しています。そのため静止状態であっても圧倒的にフロントヘビーな重量配分になります。この特性の車で峠などの下り坂を攻め、さらにブレーキを強く残して進入した場合、ただでさえ重いフロントに慣性による強烈な前方荷重が加わります。フロントタイヤは車の重さを支える、減速する、駆動する、舵を切るという過酷なタスクを同時に強いられることになります。結果としてフロントタイヤは一瞬で限界を迎え、強烈なプッシュアンダーが発生します。FF ベース、FR ベース、どちらの四輪駆動にも共通して言えるのは、イン側に向けた四輪の強大なトラクションを使って力強く脱出することが最大の武器であるということです。峠を速く走る上で重要になる FF ベースの四輪駆動特有の走法、つまりブレーキを速く離し、空走時間を長くしてアクセルオンで曲げるという走法を身につけることがアンダーステアを打破する唯一の鍵になります。フロントタイヤの限界を見極め、四輪駆動のトラクションを生かすために必須となるテクニックが一の打です。一の打とは、コーナリングを始める前に最初にほんの数度だけステアリングを切っておくというわずかな操作を指します。なぜこの操作が必要なのか、サスペンションの要であるダンパーの内部構造から深掘りして解説します。ここで少し想像してみてください。中にオイルを入れた注射器を一気に強く押し込んでも強い抵抗を感じてピストンはあまり動きません。これがまさにダンパーの中で起きていることです。ダンパーが発生させる減衰力はサスペンションが縮む速度に比例して立ち上がります。コーナーが迫ってきたからといって一気にガバッとステアリングを切るとダンパーのピストンが急激に動こうとします。すると内部のオイルがオリフィスと呼ばれる細い通り道を通過しきれず激しい油圧の渋滞を起こします。その結果一瞬ダンパーが突っ張った直後に内部のリリーフバルブが開いて減衰力が頭打ちになってしまいます。足回りがこのように適切にタイヤのグリップが使えない状態で横 G が加わると一瞬でタイヤのグリップの限界を超えて滑り出してしまうのです。ちなみにラリーなどで多用されるスカンジナビアンフリックはスプリングの反発力を最大限
限に利用した技術です。あえてコーナーとは逆方向へ急激にステアリングを切り、サスペンションを深く縮み込ませてスプリングに強大なエネルギーを溜め込みます。それを一気に切り戻すことで溜まった力が爆発的な揺り返しとなり、リアの荷重を瞬時に抜いてスライドを誘発させています。逆に1の打を使ってステアリングをスーッと切り始めればどうなるでしょうか。ピストンスピードは穏やかになり、内部のオイルは渋滞を起こさずスムーズに流れます。ダンパーはしなやかにストロークし、車体は穏やかにロールを開始します。これにより、外側のタイヤが路面を捉え、接地圧が最大化されます。コーナリング時に急激な荷重変動を起こすのではなく、荷重移動をコントロールして、ブレーキで前へ、ステアリングで横へ、アクセルによって後ろへ移動させることによって、タイヤを路面に押し付けることを意識して運転してください。以前解説した姿勢を作る、あるいはステアリングを切らずに曲げるという話はすべてここにつながっています。車が旋回するための姿勢を正しく作ってやれば、ステアリングを無理に切り込まなくても車は勝手に曲がっていきます。この1の打の重要性は実車でもゲームでも完全に共通しています。私自身過去に実車でサーキット走行をしていましたが、実車であればシートを通じて伝わる G のかかり方やステアリングの重さによってフロントタイヤが今どれだけ路面を掴んでいるのかを体全体でリアルタイムに感じ取ることができます。しかしシミュレーターやレースゲームの世界ではその G を直接体で感じることができません。頼れるのはステアリングから伝わるフォースフィードバックと画面から得られる視覚情報、そしてタイヤのスキル音だけです。情報が制限されているからこそ丁寧に荷重を乗せてダンパーを動かしてやる必要があります。そしてこの1の打を習得するためにサーキットを走り込む必要はありません。日常の街乗り、例えば交差点を曲がるときなど普段の運転の中で全く同じ練習ができます。むしろスピードが低い状態ほど荷重をかけて車を曲げることが難しくなるため、日常生活での運転こそが一番練習に適していると私は考えます。普段の運転からコーナリングを始める前にステアリングを一度以上スーッと丁寧に動かして保持することを意識してみてください。これだけでダンパーが正しく機能し、足回りの各部にあるゴムブッシュのたわみが自然に取れていきます。そしてタイヤがきれいに潰れて路面に接地し、車体が無駄なくスムーズに傾き始めます。たとえミニバンのようなスポーツ走行向きではない車であっても、ステアリングが重くなることが体感できるはずです。日常の運転でこの感覚を理解できるようになることこそがタイム向上の確実な近道になります。それは同時に同乗者を不快にさせない揺れのない極めてスムーズな運転技術の獲得にもつながっています。ブレーキの抜きギアとステアリングを切り始めるタイミング、この一瞬の連動に全神経を集中させ、四輪のタイヤを正しく機能させること、これこそがあらゆる車を最速で曲げるための心理です。